総合体行動実行委員会もこの間何度も沖縄の国会法律実行委員会と国会行動を行ってまいりました。沖縄一国語反戦地主会関東ブロックの石原俊之さんです。お願いします。沖縄一国語反戦地主会の石原と申します。本来この場では沖縄出身の会員が発言する時ですが、今日は一番最近沖縄に行ってきた私に発言しようということになりました。私は9月4日から1週間沖縄に行きました。赤い行きました。毎日機動隊に避難に会いました。しかし9月6日7日水曜日、水曜日は沖縄伝統の収集行動日です。たくさんの仲間が集まりました。そして県道70号線にあります赤江橋、これは沖縄へ通じる大事な場所ですけど、この場所を朝8時から昼過ぎ午後2時まで6時間封鎖しました。そしてテントを飛びました。テントを諦めて帰りました。そういったこともやってみました。そういった気持ちに持って今発言させていただきます。泣いてないんですよ。沖縄の飲料水の6割を供給する命の水がね、やんばるの泉、そして世界有数の生物多様性を誇るやんばるの森、この赤江の集落、この美しい森、そして地獄の隅、世界有数の安納の海を利用する大田は、この沖縄の大事な自然、世界の大事な自然を安倍政権は壊して貯蔵するための米軍基地を作ろうとしています。今沖縄にかけられている安倍政権の攻撃は国家権力、防空装置の効力を上げた攻撃となっています。本来警察というのは自治体警察です。戦前は違いました。戦後自治体警察になりました。各都道府県の管理のもとに警察庁にあるべき警察が、今回は警察庁の指示で全国から機動隊が動員されて私たちに移り変わっています。全国から500人以上の機動隊、全体では1000人にも及ぶ機動隊が私たちに移り変わってきます。この警察の自治体警察を否定し国家警察化しようとするのは、安倍政権が戦前戻りを模索している、その証拠だと思います。絶対許せることではありません。沖縄県知事で知っているのは沖縄県警ではなく、あの都道府県から聞きました警視庁などの使用会です。ギガファイルのアドレスを送りました。沖縄で逮捕される方も東京警視庁や千葉県警が直接記録出して逮捕しています。沖縄県警は未経験です。そういった状況です。7月22日のゲート前の人民センター前の様子は TBS の報道でもご覧に当たったと思いますけど、すごい反響を伺います。非常に状況です。今やんばるの県道70号線の天安線と前、メインゲート前はもう機動隊の車が溢れるばかりです。そういった中で車が溢れています。そしてまた自衛隊の隊員に投入されました共通通算日記は、木更津の駐屯地から GH47 があって重機を運びました。それも県道を与えて20トン以上の重機を運びました。そんな危険なことはありません。しかし彼らはそれを強行しました。こういったことは全て安倍政権の汗のなぜるようだったと思います。住民の粘り強い対抗によって
工事は増えています。もうどうしようもない。時間があまり入らないんですけど、そういったことで、しかし、沖縄の人たちは、本当に根強く戦い続けています。社会で言われていることは、1秒でも1分でも工事を遅らせよ。社会での愛とは、これが、監督もなってます。これ以上、沖縄に準備地を絶対に使ってはならない。絶対に、国の思惑通りが果てない。そういった決意の表れだと思います。そして、いろいろ、本当、裁判のこととも話してください。裁判、この前の判決は、神谷というところを出しました。この男は、本能が判決を出しました。しかし、これは、最初から分かっていたことです。この男は、去年10月30日に、この判決を書くために、東京、立川から、沖縄に赴任した男です。ですから、もう最初から、16時間、判決には決まっていたと。そういう中での、こういう広い裁判でありますけど、言いますけど、それでも最後、判決当時の記者会見で、小長知事は、長い長い戦いになろうと、長い長い戦いになろうかと思うが、私自身は、辺野古地域では絶対に使わせないという信念を持って、これからも頑張っていきたいと、言わない決意を決めています。さあ、みんな、もっと、声かけたんですよ、沖縄が戦いときます。絶対に、地域は使わせません。最後に、沖縄が勝ちます。みんなで、憲法を、憲法を守り、平和を守り続けるために、ここに戦いときましょう。